私は逗子のハイランドに住んでるんですけど、やっぱり、地元東京まで行くの結構時間かかるでしょ。いろんな会合、ついこの間も秘密特捜法のもう通っちゃったけどどんなに怖いかっていうので講演聞きに行ったりとかそういうのをするんですけど、やはりね息子が東京にいるんで泊まりがけでね行くことになるので、今回地元がこういうふうにパレードをしたり実行委員作って、それなのでもうそんな東京まで行かなくてももう年が年で今日見たらねお年寄りいっぱいいるでしょ。でこれはこれでねすごいアピールになると思うんです。今テレビで若い人たちがねいろいろネットで集まってやってますよね。で私たちはこういう鎌倉っていうのにいかにもふさわしいお年寄りが熱心に立ち上がって、で中に私がちょうど20歳の時60年安保なんですよ。で60年安保で初めてこうやってパレードっていうか、あの頃はデモ行進って言ってまして、機動隊が豊畑隊にねこうあれしてるとこで、そんな平和のムードでも何でもなかったんだけど、でもあの時はまさに岸信介さんおじいさんが頑張ってね通すぞって言って、でまた今度孫に当たるんでしたっけね。でその人がもう本当に喋ってることがあまりにも幼稚なので、こんな人にねそんな大事なね戦争に関わるようなね決定権なんかね絶対与えられないっていう思いがして。安全保障は戦争法制、安全保障は戦争法制。皆さんどうか黙
本日は本当に暑すぎる炎天下で一人の脱落者もなく、最後の解散地点まで無事にピースパレードが実行されたこと、本当にこれもひとえに今日参加された皆さん方のご協力の賜物だと深く感謝申し上げます。まず冒頭にですね、今日皆さんがここにお立ちになっておられます場所について若干ご報告をさせていただきたいと思います。この場所はカトリック雪の下教会の所有地でございますけれども、先日実行委員会のメンバーが教会にお邪魔をいたしまして、ぜひ解散の集会の開催場所として使わせていただけませんかというお願いをしましたところ、教会からは喜んでお貸しします、どうぞお使いくださいという、さらにまたトイレも自由に使っていいですということでございますので、集会終わった後でも我慢のできない方はぜひ教会のトイレをご利用いただきたいと思います。その上にその場で神父様から私の名前もぜひ呼びかけ人の中に加えてくださいという大変ありがたいお申し出を受けました。まず冒頭にそのことを皆さん方にご報告を申し上げたいと思います。今日はもう皆さんお疲れでございますので、私の方から一つお約束を申し上げたいと考えております。安倍首相は本当にやる気ですね。どんな手段を用いても通す、法案を通すという非常な意欲を持っております。本当は意欲持ってもらいたくないんですけれども、持っております。で、その彼の意志の強さを裏付けるものはただ一つ、衆議院議会における3分の2を占める議席数、これのみです。残念ながら我々は議席数を変えるという行動は来年予定されている参議院選まで待たなくてはなりません。だとすれば3分の2という巨大な議席数にものを言わせて、我々が今日叫びまがった平和を求める、平和を守る、戦争はさせないというこの思いが安倍首相の手によって踏みにじられることになるわけです。決してそんなことは許してはならないと思います。そこで私たち市民、国民に残された唯一の手段は、世論調査にもはっきり示されております通り、8割の国民が説明不足だと答えています。6割の人間が今回の法案は明らかに憲法違反だと思っていると答えています。さらに6割の人間がこの法案は廃案にすべきだ、反対だと答えています。まさにこの世論調査の結果を私たち一人一人ができる限りの大きな声を上げることによって訴えかけること、幸いにして東京をはじめ北海道から沖縄まで全ての地域で反対の声が上がっております。この鎌倉の地でも400もを超える皆さん方の力によって大きな声で平和を求める訴えをできたと思います。そして、お約束というのは、安倍首相が諦めない限り、鎌倉におけるこの平和を求める行進、ピース、パレードは2回目、さらには3回目、場合によってはそれ以上の計画を組んで、安倍首相の動きに対抗してまいりたいと思っております。何卒引き続き皆様方のご支援とご協力をお願